のシティナイターの第42回全国地区選抜戦はシリーズ最終決戦、今回の5日間のナンバーワンを決する第12レースと優勝戦を迎えています。1、2、3で4、5、6でまずは枠なり出揃ってまいりました。さあ今シリーズはほとんど連日目立った風もなく穏やかな競争水面上、ラストの優勝戦もベタ水面穏やかな競争水面上で、まず1号艇の榎木浩二、エースモーターの今年初 V 住之江初 V なるかで、2号艇の上条信孝、こちらは今年 V5 の地元 V6 なるかです。そして3号艇の瀬能忠之、近況好調の住之江初 V なるかで1、2、3。あとは4号艇の大原義政、今年3回目、そしてここ住之江では初優出。5号艇動いていって田中俊平、通算2度目の優出でデビュー初優勝なるか。6コース6号艇の牟田翔太、オレンジモーターの今回住之江初優出の活躍。さあスローが1、2、3と入ります。4、5、6のダッシュで枠なりで3対3で固まってまいりました。さあエースモーターのイン逃げでここは優勝、えのきで1、2で本命決着なるかとなっています。第12レースの優勝戦残り10秒切っています。1番、2番、3番、4番、5番、6番枠なり3対3で間もなくスタート。今スタートしていきました。コースターターインコースから1号艇、センターから3号艇、あとは4番5番この辺りです。まずはインから先前の1号艇のエノッキ、刺して2号艇のまくり出してくる3号艇、5番4番6番ですが、バックスイッチは最後も見事なイン速攻で、エースモーター榎木浩二が住之江初 V へと向かって先頭、2番テラスに4号艇3号艇競っていまして、後方5号艇6号艇最後方に2号艇の上条、なおスタートは正常でした。ラインタンマークトップは軽快に1号艇榎木浩二、2番テラスにですが4号艇回った、後ろ3号艇握って5号艇6番2番ですが、さあ2番テラスにはまた3号艇と4号艇両者接戦状態ですが、直線コースはわずかに3号艇の瀬能忠之、しかしまだ一定審査で4号艇の大原で、現在上位が1号艇3号艇4号艇そして5号艇と上がってきて、2周ブレ出したマーク3号艇の瀬能が張って回ってつけて回る4号艇、突っ込んでくる5号艇ですが、2番手争い3号艇の3番手に4号艇、優勝戦は1号艇3号艇4号艇となってまいりました。先頭と2番手が 20m から 30m、 3停進から4停進となった4号艇の大原義政3番手、5号艇の田中が現在4番手、そして2号艇6号艇の順になっています。直線構成と入ります。先頭1号艇2番手3号艇3番手4号艇と上位変わらず、ラストは134の後は526前提が最終周回へと入ります。さあ先頭1号艇の榎木浩二、今シリーズは連日軽快な走りを披露しまして、エースモーターの優勝、そして2番手には3号艇の瀬能忠之、2番手争いを競り勝って、3番手に4号艇の大原義政、最後のバックスイッチは134と上位を形成。これで榎木浩二は今年初優勝、住之江では初優勝、自己通算では17回目の優勝、エースモーターのシリーズリーダーの見事な優勝です。そして2番手には3号艇、3番手に4号艇で、今回の全国地区選抜戦を制する42回大会の覇者は1号艇で人気榎木浩二で、134で優勝戦まもなくゴール、優勝1号艇榎木ゴールイン、3番ゴールイン、4番ゴールイン、5番ゴールイン、2番ゴールイン、最後尾6番がゴールイン。